月8日朝から晴れです。風もなく釣りやすい天気になってます。針はガマカツの刺し網ぐれの3号です。イワシがすごいです。イワシがいっぱいいます。巻き餌は養殖用のペレットです。餌はウサギさんとカメさんマークの生ミックです。果たして今日は何が釣れるのでしょうか。下の潮はあんまり流れてません。上だけです。ちょっと重りが重すぎます。ちょっと重りを変えます。とても速い潮が流れてると思ってましたけども、下の潮はほとんど流れてません。ちょっと重りを変えます。深さを測ります。深さは 15.8 メートルです。下の潮はほとんど流れてません。
20メートルぐらいできました。地味みたいな石ですね。黒か。黒みたいですね。なんか引き方が。そうやって大きさからいけばチヌみたいですけど。40センチぐらいのチヌです。潮の流れがパッと止まりました。対向があんまり良くないようです。リリースします。35センチぐらいのチヌでした。餌はなるだけ丸くつけた方がいいみたいです。
た表面の潮だけ速くなりました。下の潮はほとんど流れてません。上はちょっと速いです。上の潮が速くなってきました。はい、来ました。またチヌみたいです。おお、でかいスズキがついてきました。40センチぐらいのチヌです。